行き止まり？風が流れている。こっちだ。俺の出番だ。改めてそう思った。それに私なんかよりずっと強そう。そう見えるだけだ。だから人々は崩壊の予兆に気づかない。いろいろ教えてね。何が知りたいんだ？例えば荒野の歩き方？そんなの簡単だぜ。俺のやり方はとりあえず歩き出せ。カームにはしばらく戻れないよね。そうだな。パイプが何か知ってるか？魔鋼パイプ。ミッドガルで組み上げた魔鋼を他の町へ輸送するためのものだ。あのパイプの中を流れてんのは星の命だ。金儲けに使っていいもんじゃねえ。あれもいつかぶっ壊してやる。そうだ、パイプをひん曲げて地面に突っ込んでよ、魔鋼を星に返すってのはどうだ？それは明暗だな。ああ名案だ。いいかも。覚えておこ。お前ら！あれはモンスター？動物？動物だ。どうしてわかるの？図鑑で覚える。兵士の基本の一つだ。動物は食べるためまたは縄張りを守るために襲う。だがモンスターには理由がない。襲われてから分かっても遅い。あれに関して言えば危険な匂いはしない。鼻を鍛えるんだな。
神羅の兵器？ああ、でもかなり古いな。共和国とドンバチやってた頃のだろう。この辺りでも戦争したんだね。この星は歴史を遡りゃ戦争ばっかりだぜ。月場だ。昔は船で出張を渡ってたんだよな。でミスリルマインを抜ければジュノンってわけだ。ああ、その通りだ。だが船は死んでいる。乗ってみる？無理だな。そんじゃ泳ぐか。湿地にはミドガルゾールムが潜んでいますだって。でもチョコボのスピードなら大丈夫。さあチョコボで湿地を越えましょう。チョコボのご用命はグリーン牧場まで買って。どうする？チョコボ乗る？乗る？行ってみよう。
おやおや、こいつは皆さんお揃いで。あ、トラックのおじさん。あの時はお世話になりました。なに、お嬢さんたちならいつでも大歓迎さ。うっと、自己紹介がまだだったな。私はグリーン。以後お召しおきを。で、今日は、あ、もしかしてチョコボが入りようかな。おうよ、湿地帯を越えたくてよ。さすがお目が高い。昔は国営の交通網があったが、ご存知の通り今じゃ全くの役立たず。そんな時代に便利なのがチョコボ。特に湿地帯ではこの上なく役に立つ。お嬢さん方、チョコボがどうやって底なし沼を渡るか知ってますかな。さあ。なんと羽毛でぷかぷかと浮かびながら強靭な足でスイスイと泳ぐんですな。そしてあの恐ろしいミドガルズオルムもチョコボには追いつけないときたもんだ。ま、何が言いたいかというと、湿地帯を超えるならチョコボが最善。それはもう間違いなし。ここで借りられるのか。もちろん。詳しいことはあの小屋にいる孫のグリングリンに聞いてくれ。ん？何か質問かな。ミドガルズオルムとは湿地帯に住む身の丈10メートルを超える怪物的蛇のことだな。湿地帯に入り込んだ人や動物の気配を察知しては音もなく忍び寄り、バカッと襲いかかるわけだ。そんな奴らもチョコボのスピードには追いつけない。これ経験豊かな旅人なら誰でも知っている豆知識。お前さんは当然知ってるって顔だな。だろう。私はチョコボと人を見る目には自信があるんだ。詳しいことはチョコボ小屋にいるグリングリンに聞いてくれ。チョコボに囲まれて研究するのもいいかもですね。チョコボの鳴き声を解析するのも楽しそうです。ワールドレポートを終えて探求心がさらに増したような気がします。いつか他の大陸にも行ってみたいです。いらっしゃい。看板を見た。湿地帯用のチョコボを借りたい。ああ、おじさんたち運が悪い。おじ、レンタル用のチョコボはみんな貸し出し中なんだ。いっぱいいるじゃねえか。今いるのは療養中か契約済みの子だよ。でもまあ、おじさんたちがもっと高値で借りてくれるって言うなら譲ってもいいよ。いくらだよ。10万以上。私たち旅の途中でそんなに払えないの。あ、それならいい情報があるんだ。情報量千ギル。と言いたいところだけど、美人を困らせたくないからタダでいいや。実は少し前に牧場から逃げ出してそのまま野生化しちゃったチョコボがいるんだ。もしそいつを捕まえてくれたらお姉さんたちのものにしていいよ。本当に？名前はピコ。ちょっと気難しいやつで放牧してたらいつの間にか逃げちゃったんだ。おじさんに雰囲気が似てるかも。まずピコの足跡を探して。足跡があればその近くにいるはずだよ。野良になったチョコボはすごく用心深いけど、気づかれないように近づければお姉さんたちでも捕まえられると思うな。ありがとう。あとこれ重要。情報をタダにしたんだ。必ずうちの店で買い物をすること。妹のクリンが売ってるからまずは見てってよ。
商売がうめえな。チョコボを捕まえたら一度うちに連れてくるといいよ。乗り方や育て方を教えてあげる。チョコボの質問、ピコのことよろしく頼むよ。お兄ちゃんがお金お金ってごめんなさい。お仕事だからね、気にしないで。そうなんだけど、パパとママがいなくなってからとってもお金にうるさくなって、うん、お姉さん、ミッドガルから来たの？うん、スラムから。チョコボサムって知ってる？知ってるっていうか、うん、知ってる。どこにいるの？6番街のスラムだろうな。ウォールマウ…サムに会いたいの？わかんない。その人、パパとママの仇なの。クーリン、その話はお客さんにはしないよ。でも…今の話はよそでしないでよね。サムはチョコボ業界の大物だから、変な噂が立ったら、うちなんかすぐに潰されちゃう。うん、わかった。誰にも言わない。ピカを捕まえたらこの野菜あげてみてください。ピカは特に野菜が好きだったから、ここに戻ってきたくなると思うんです。それじゃあお店も見ていってください。お兄ちゃんは必ず買えなんて言ってたけど、いいものがあったらでいいんで買ってください。あとチョコボの装具品と黄金の羽の交換も受け付けてるんで、そちらもよろしくお願いします。お願いします。チョコボを被害させるときは、そこのチョコボを使ってください。おじゃ、チョコボ探しと行くか。まず、足跡だよね。いたぞ。よっしゃ、あとはとっ捕まえるだけだな。静かに。狩りの基本は相手に気づかせないことだ。狩り？友達になるんだよね。ああ。
ん？なんだ、どうした？まだお腹減ってるのかも。ごめんね、もう持ってないの。牧場に戻ればたくさんあるよ。おい、牧場へ戻るようだな。追いかけよ。準備できたよ。じゃあこれ、この笛を吹けばいつでもチョコボを呼び出せるから。チョコボに乗るの初めての人もいるよね。はいはい。じゃあうちの練習場を使っていいよ。案内するね。ここでレースに出るチョコボを調整してるんだ。レースって？ゴールドソーサーで開催されているチョコボレースのことだよ。世界中のチョコボファームが参加するんだ。グリーン牧場も出るの？父さんと母さんがいなくなってからは一度も。でも近いうちに出るつもりだよ。どうしても勝ちたい相手がいるんだ。まあ、お兄さんたちはレースに出るわけじゃないから、とりあえずチョコボに振り落とされないようにね。それじゃあチョコボに乗ったら声をかけて。チョコボは笛を吹くと来てくれるよ。いい感じだね。じゃあ軽く走ってみようか。との相性もいいみたいだし、もしかしたらお兄さんとピコならレースでも勝てるかも。いろいろありがとね。あ、そういえばお姉さんたちお金ないんだよね。カームなら仕事があると思うよ。シンラの軍隊もいなくなって落ち着いたみたいだから、行ってみれば。そうだ、ついでにクリンの依頼を受けてやってくれない？なんだか困ってるみたいなんだけど、僕には話してくれないんだ。クリーンずっと元気がなくって、妹は母さんが大好きだったから。何でも屋
してく？いや、急ぎたい。旅、お金かかるよね。うん。なんでもや、手伝うの楽しいし。ね。練習場なら空いてるよ。渡れんだろうな。底なし沼もあるって話じゃねえ。それに蛇の化け物も出るんだろ。チョコボなら大丈夫って言ってたけど、この子たち信じよう。あれを見ろ。セフィロスだ。本当？追うぞ。セフィロス、いねえな。そうだね。そっちは任せとけ。オラオラオラ、行けんだろ。さあ行くよ。それ畳みかける。出番だよ。いや終わりだ。慎重に。この隙に刻む。この次の後行くよ。ケチラ。やっ。
俺が出る。頼んだ。おう、任せとけ。いけんだろう。今のうちに頭を。俺たちも狙われている。気を抜くなよ。くらえ。
し。私、わかる？エアリス。おかえり、クラウド。セフィロスも。やっぱりセフィロスは強いな。あの連中もセフィロスを追っているのかもしれない。うん、そんな感じするね。俺たちも行こう。Thank you.